地下壁に不安食らう魔物に希望という風穴うがつのは静かかもせ信じ抜く勇気だ。フルボリュームで叫べよ光あれ余計影徒歩幅合わせ己と戦う君に必殺に曲がらゼクシーズ理想を追い続けるその覚悟光とやっぱ光あれ受け闇を仮想にして己の道を切って見に光る光あれ一寸先の絶望へ二寸先の バーチャルクランチロールエキスポご覧いただきありがとうございます。日本からお届けしておりますバーンアウトシンドロームズです。はじめまして、アメリカだけじゃないのかな、海外日本国外の皆様に、ライブをお届けできているのがとても嬉しいです。そうですね、海外配信ライブは初めてです。我々バーンアウトシンドロームズは日本の、アニメ、とても人気のあるアニメの主題歌をたくさんやらせてもらっていまして、それを今日は皆さんに聞いてもらおうかなというふうに思っております。今聞いていただいたのがハイキューというアニメのオープニング光あれでした。もう一曲我々にはハイキューのオープニングがありますので、そちらを聞いてもらおうかなと思います。それでは聴いてください。 Fly High 飛べ Fly High 汗と血と涙で光る翼で今全部を消さって飛べ Fly High 高く Fly 最果ての未来へyou
葉さが君をどこへだって連れて行く青い衝動と本能と素顔むき出しにして急に出演されている声優さんで名塚かおりさんという方がいらっしゃいます。その方が、セリフをボイスを入れてくれた曲があります。聞いてください。エレベーターガール。さっさと出してちょうだい。ため息に雲のウィンドウ、渋谷のタクシー、私をさらってすぐリーダース、慌てを急がる男のバトル、激変な縛りさよならと炎上。あいつの名前なんだ。道元図鑑に出たら全部忘れた、変に白いバモン見下すようなメモ。私が支払うのは体、距離感、あと涙の線、シャネルエルメス、ロビトンに詰めた月の男へ、上の男へ、もっともっと輝くため私は生まれてきた。上参ります、あれもこれも手に入れた、だけど愛は、さあ愛だけはどれもこれもイミテーションラフ。幼稚な初恋を捨てて、きらびやかな世界のラブストーリー、16の私は追った、ただあなたの優しさ、私にとって喜びだとも知らない。
我々バウンドシンドロームズにはもう一曲ハイキューのオープニングテーマがあります。聴いてください。フェニックス。爪痕が残るくらい拳を固く握りしめ、今俺んちの光の中へ、ウォーオー、必死な風髪を引き裂く未なるハイステージへ、勝ち目はね抜かしていればいい、傷を恐れ羽ばたかぬ人生なんで、アプセと変わらない人は一生夢と感動くらい痛いくらい羽の心臓、鳥肌が止まらない、命が熱く燃えている、聴いていただきました、とても熱い曲でしたね。次はですね、優しい曲を我々のデビューアルバムから一曲聴いてもらおうかなと思います。君のためのミュージック。あ
飾りのクラムチャウダーがキッチンでことことと戸を立てる窓辺ではカーテンがふわり朝日のタクトを振る月木の根に小鳥のコーラス重なれば世界は極上のオーケストラその中心は君だ歌って歌って君の命を自由なテンポで音外しちゃっていいから The world is dancing in motion Increasing your heartbeat And walk back Start to be lucky That's not me Your heart is always full And you break the shell And no more look Play the music Of you by you for you In good mood Yo, yo Put your hand in the air like this Yo, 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 yo Thank you ターンテーブルに時計をチクタクスクラッチして虫のストリングスループさせ素敵な夢を見せよう歌って歌って君の夢を今は高く届かないだっていいから過去の闇も見えない傷も後悔も来たる朝を生きたてるピアニッシモトニフライデー乗り捨てたって一二三目どのエブリデイ君に波を起こせよ君のためのミュージック Yeah, yeah あるいは世界は映画のようだ誰もが主人公になれる Are you Thursday? 心のスイッチ入れたら聞こえてくる音に Friday 乗り下だべ一二三で飛べ Everyday Hear me 波を起こせよ君のためのミュージック Yeah, yeah Thank you Thank you for listening. Hello, everyone. Thank you very much for watching our show today. Let's learn Japanese traditions from their show. It seems like they are greeting between members. This is Japanese bow, ojigi.This is a moderate and formal greeting. It doesn't mean they are apologizing. Oh, the discussion is about to start.
They are talking about the next song. He is using a Japanese fan called Sense instead of a face mask. It is different from authentic usage of Sense. Well, they made a decision. They are going back to their position. Before they start, they do a mental concentration. This is a Japanese meditation. Meiso. When they are done, they wear an instrument on the waist. They treat their instruments like a Japanese sword. Katana. He is a dual-wield Nitoryu. It is said samurai became extinct, but the spirit has taken root in Japanese heart deeply. Yes, they are more than samurai. They are like characters from very popular animation, Gintama. From now on, they will have a fight with sounds in a real earnest. When the drama swings the katana, it begins. Let's fight with good grace! I'm not you.
かない一問目この世は聞いてくれてありがとうございます。今の花一問目がすごく日本っぽい楽曲だったので、もう一曲日本っぽい、日本の祭りの曲を聞いてもらおうかなと思います。僕たちの、出身地日本の関西で行われる祭りで、花火がこうドンと上がり、人々がこうわっしょいわっしょいと言って踊るのが日本の祭りです。そういう絵を想像して聞いてもらえると嬉しいです。バーンアウトシンドロームズで若草山スターマイン。
老けた夜道を打ち明け花火の夢見る君をおんぶして帰る。ざっとざっとざっと我々バウンドシンドロームズは先月までとても、日本らしいアニメのオープニング主題歌を歌わせてもらっていました。真白の音という三味線アニメです。三味線というのは日本の伝統楽器で、そのオープニング曲にはですね三味線の音を取り入れたりしています。またアニメの出演者の島崎信長さんにセリフを声を入れていただいたりして、とても面白い楽曲になっていますので、それを今から聴いていただきます。それから真っ白の音にはオープニングが2曲ありまして、両方とも僕らの曲なんですけれども、ブリザードと銀世界、それを、続けて聴いていただきたいと思います。ではまず1曲目、ブリザード。真っ白に輝く世界へ駆けてゆく。心に無垢なときめきが今吹き荒れる。Yeah.
より眩しき雪の降り方君の手を引きかけて世界消えてく気は心地いい己の輪郭が見える上マフラーきつく巻きつぼれた時間が手で枯れきかき分ける薄暗いほらの奥にくぬぬくとして暗闇捨て上吹雪の向こうで君を待っている楽譜のごとく下に刻め足跡君の尻尾に、yeah、星の樹林のラピュー彷徨ってはまた元の場所に出る世界ルートを徐々に甘き出す音すら凍る氷辺ガス叫べど救助は望めない理想を追い求むものはいつだって咲かせにこの世に来た36度5分の日を抱えて春風はいつも強く散らすたび舞い散る雪しぶき今日も君を呼んでいるわだちなき一年の銀世界ありがとう
我々バーントシンドロームズは6月に新しいアルバムをリリースしました。その中から1曲聴いていただきます。世界は愛で満ちている。どこにも居場所がない気がしてた。暗い幕を一枚かぶって生きてた。ああ、手を挙げてくれたのはあなた。愛とは何か気づかせてくれた稲光。世界は愛で満ちている。今ならそう信じられる。茨道吹き飛ばす花吹雪。暗闇なんて怖くない。私はもう知ってるから。これまでパキッと過ごすし、そう信じられる。手なら届くようなファンファーレ。孤独だなんてもう言わない。私は一人じゃない。この日の感動とは忘れない。世界はいつも愛で光満ちてる。バーチャルクランチロールエキスポ見ていただいてありがとうございます。我々はドクターストーンというアニメのオープニング主題歌も歌わせていただいております。
ドクターストーンは特にアメリカですごい人気があるアニメだというふうに聞いています。英語でですね、この我々のオープニングのグッドモーニングワールドをカバーした動画、歌ってくれた動画なんてのもたくさん YouTube とかにございまして、それをいつも楽しく見させてもらっています。すごく勇気をもらっていますし、海を越えて皆さんに届いてるんだなというふうに思える、すごい僕らにとって誇りに思える一曲があります。それを今から聴いてもらいます。バーン&シンドロームスで Good Morning World。 おはよう世界、 Good Morning World、 Crunch World。早急の果て飛ばしてみせる絶対はない、星の隅々まで Come on、 おはよう世界、曇りを不可能の闇を放って、神話を虹ジャウに変えて、違っても胸の鼓動だけは命を叩える、幾億幾兆の分岐が紡ぎ出せ、ただ一つの今を不安い迷いかけてゆく、不安の雨に打たれても、賢者伝統の光景、革命の騎士なんだってなれる、経験はない人の半分は水、おはよう世界、曇りを絶望の海を渡って、新天地へ
次の曲は日本の声優松岡義嗣さんに、ゲストでボーカルとして参加してもらった曲になります。今回は特別にクランチロールエディションということで、うちのベースの石川くんが松岡さんのパートを歌ってくれます。では聴いてください。オーシャン。傷だらけの方針、幾多の嵐で満身創痍、そうつなぎり論武装、もう君の前じゃ不毛、こぼす涙いってきて霞の木図と、yeah、女は海、まるで一つの国、言語な憲法と言語も紡ぐなわだつみ、恐ろしいが美しい、決して支配不可能、愛おしい苦しいほど知りたい、記したい君のリアスシー機械ガンの形、身体力財宝の方へ放破れ、パンパンに看板でラッパーに代わり鳴らすラップ、捨てるマップ終わりなく旅の幕が開く、うん、君は海、この星のきらめき、その青さは罪、俺は前を踏み、陰を瓶に詰めた恋の踏み、腰に武器、胸に勇気、音の波と数のフローに乗せて君に届け俺の愛のミュージック、この星のきらめき、俺の愛のミュージック、It's like loop machine, man. Okay, only why you bought 君のそこへ行こう、不幸不能くぐめくプランクトン、全てをスコボーなどと大無謀、傷を癒やそうと向きになるほど二度つぼう、yeah、 女は海、一皮むけば闇、深い泣き控えなき世界が変えてる、あたし醜いかしら、痛いかしら、暗いかしら、いやいな君はヴィーナス、深い闇を抱えてるから君は美しいんだよ、深ければ深いほど青くきらめく海のように、日の光が照らす君は今日も輝いている、大丈夫、足りない、歌いたい君の胸のマリアナで、水圧で壊れサメに殺されたて構わねえ、差別なんていらねえ、俺が伝えたいのは一つだけ、影さえ愛想書いて2万マイルまで、君は海、この星のきらめき、その青さは罪、You are ocean。この星のきらめき、俺の愛のミュージック。Yes, darling。君は海、綺麗な海、地形を愛し、波を海藻。潮の匂いも柔らき砂丘も冷えた海藻、湿る一匹も過去に旅した男の骸骨、誘うクラーケンバミュー
君は海のこの星のきらめき、その青さは罪。今日は僕たちバーンアウトシンドロームズを見てくださってありがとうございました。楽しんでいただけたでしょうか。アメリカで僕たちはまだライブを生でしたことはなくて、いつかは必ず行きたいなというふうに思っています。いつかまた生のライブであなたと会える日を楽しみにしています。最後に一曲歌うんですけれども、もう一曲僕たちにはアニメソングがありまして、ドキュー変態エグゼロスという結構セクシーなアニメの主題歌もやっております。最後にその曲を聴いてお別れとさせてください。バーンアウトシンドロームズで Wake Up Hero。 愛を守り抜いて誰だってヒーロー、
して戦いに So can you please introduce yourself for our virtual Crunchyroll Expo viewers? はい。僕たちバーンアウトシンドロームズという日本の3人でやっているバンド。